乾杯。いざ飯食うてませんわ、今日。一口も食うてません。もう寝ますわ。さあ、作っていきましょう。暑いね、今日も。よいしょ。うわ、うまそう。あ、うまっ。
けてるね。もう早いね、やっぱり。箸忘れ単語。マジ？箸作ろう。ちょっと細いか。細いな。使えるね。バッチリです。うわ、うまい。すごくうまい。どうしよう。よし。熱い。ネギ油。うまっ。まだまだ行くぜ。一人前2リットル。濃いめに作っときゃ問題ない。
ただきます。あっ、うまいよ。あ、忘れてた。いざ乾杯。水。うまい。うん。あー、うまい。うめえ。うわ、マジうめえこれ。一生買おう。うん。ザボン。マジザボン。鹿児島空港まで行かんでいいわ。マジあの味。自家製チャーシュー。やわらか。めっちゃうめえこのラーメン。マジうまい。しつこいかもしれんけどうめえ。うめえ。行きましょう。